こんにちは。ワンテイク SMR のヒデです。今日はリクエストにありましたお腹の音と心音を同時に取っていきたいと思います。2つの音を同時に取るのは初めてですが、ぜひ聞いていただけたら嬉しいです。それではよろしくお願いいたします。始めていきましょう。炭酸水も飲んでいきたいと思います。
はい、それではいかがだったでしょうか。結構今日はお腹が鳴ってましたね。今日悲鳴を上げてましたね。心音はゆっくり聞こえたでしょうか。それではまた次回もいろいろやっていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。それではさよなら。ありがとうございました。チャンネル登録もお願いします。ありがとうございます。さよなら。